お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、久々にね、ウォールブレイクやっていきたいなと思います。というわけで、なんかこの前も久々にウォールブレイク使うとか言って動画上げたんですけど、なんかこの新しいね、ウォールブレイクデッキがここ最近まあ生まれましたよと、まあ、言ったところでね、今日は使っていきたいなと思います。というわけで、やっていきます。まあマスケですね、今回。なんか前、ウォールブレイカーには、まあ、ボムタワーウォールブレイカーには、マジックアーチャーだったかながよく入ってたんですけど、まあ今回はマスケットというところでね、やっぱファイボー多いのと、マジアーチャーだけだとちょっと火力が足りずってところでね、マジアーチャー使いて、なんかすげえ使いたいんですけど、まあね、ちょっと我慢ですね。マスケ型。はい。でもこれ強いらしいんでね、やっていきます。で、この相手、やりゴブ、アウトロ。アウトロ、やりゴブ、ムートっぽいですね。ムート迫撃っぽいですね。じゃあ、ムート枯渇か。ムート枯渇。さあ、てなわけで、これやべ。うぶ。ちょっと相手がめっちゃ攻めてくる。めっちゃ攻めてくるのちょっと怖いですね。オッケーオッケーオッケー。ボムタワーが防衛でマジ強いですからね。で、これ多分、ユキも撃って止まんないと思うんですね。多分、全部入ります。オッケーオッケーオッケー。相手のプリンもやってる。ナイス。プリンセス殴る。ナイス。もうだって、女王様処理したんで、勝ったっすね、これ。はい。もういきなりキング折っちゃいましたよ、これ。キング、いきなりクイーン。さあ、グッドゲームっていうところで、まあ、雪玉なので、しかもウォールブレイカー結構、まあ、通りやすいっていうか、まあ、ウッドよりは、なんか比較的ね、攻めやすい感じがします。で、僕の負けるパターンとしては、これですね。相手のムート。ムートの事故が、良くないですね。OK。このムートさえ止めてれば、絶対負けないですね。で、これ、もう雪玉も裂いたので、ロケ防衛ぐらいしか完封できないんですけど、もう絶対無理ですね。端前で、10コス、12コス使って、これなので、まあ、グッドゲームですね。はい。というわけで、久々に、ホレイを。いいっすね。ちょっとこの後ね、もう出かける。はい、出かけなきゃいけないので、ちょっと動画がね、もうあとほんと15分ぐらいしたらもう出ないといけないんですよ。だから動画撮ってる場合じゃないんですけど、やばいですね。やべえ、動画撮ってねっていう、たまにあるやつですね、僕の。で、これムートが来る。で、スケで、このアウトローとムート、同じところで、あ、ルート強制入ってる。危ない危ない。時間稼ぎしてね。はい。読みか、これは。読みか。で、まあ、マスケ、スケの、ディガーウォールブレーカー行きつつ、ワンチャンファイブを構えてもいいですね。逆サイ来るか。このファイブ打っちゃえばいいんですね。ファイブ打ってないと。よいしょ。さあさあさあ。ファイブ打っと、アウトロー枯渇には、まあ、さすがにファイブ打ったがね、超刺さってますね。よいしょ。さてなわけで、いい感じにね、勝てましたかね。時短。久しぶりの時短ですね。オーケー。さてなわけで、何がきついだろうな、このデッキは。まあ、何でもきつそうですね。なんか何にでも、もうなんか本当に、何にでも勝てる可能性があるけど、何にでも負ける可能性があるみたいな、なんかそんな感じなデッキな気がしますね。ゴルにもラバにも、勝てるときはありそうだけど、負けるときは一個も勝てねえみたいな。そんな感じはね、デッキになってます。一回ちょっと皆さん触ってみてください。よいしょ。さあ、まあ、ウォールブレイカー機はね、個人的にやっぱ使ってて楽しいんですよね。この、通るか通んないかっていうところがね、すごい好きなんでね。まあ、よく使うんですけど。楽しいデッキちょっといいっすね。よいしょ。釣って、よいしょ。わあ、お前走んじゃねえよ。ボケボケ。で、これ、わあ、これちょっとやったっすかね。メガナイトで裏に寄せて、スケで竹取って。オッケーオッケー。いや、耐えれそうですね。なんならこのディガーいらなかった。いや、このディガーはいいですね。オッケー、メガナイト、インド、ヤリゴブ。あれか、メガナイトスケバレかな。なんか、全然違うやつかな。まあまあまあ、そんな感じですね。スケバレ来たら、ボムで受けます。
ってことはザップもありますね。ウォールブレイカー飛ばすんですけど、まあ、ザップかギャングで受けられるっすね。まあ、多分ザップターンですよね。これなちょっとむずいですけど、相手メガナイトで踏まれるかギャングで止められるかっていうパターンなんですけど、まあ、ユーノがいるのがちょっとまた形が違うんですけど、多分あのポイズン系がないならば僕のマスケがやっぱ一生残るので、そこでは勝てるところですね。そこでしか勝てないって感じかな。相手めっちゃ攻めてきますね。端前これマスケ潰しに行きますね。そしてよいしょで、なんとなくボム延命してあげて、でもザップが待ってるかな。どう攻めようかっていうところなんですけど、ワンチャン逆サイ展開ありますね。同サイずっとやってると、あの相手にメガナイトとインドラずっと合わせられるだけなので、こんな感じでちょっと逆サイ振りつつね、あのペース掴んでいけたらいいかなと思います。でここ延命してあげて、いやこのマスク勝ったらでかいな。かつでウォールブレイカーをどんどん飛ばしていきたいですね。あで次のウォールブレイカーに相手はザップがないので、そこね削りたいですね。あのマスク言うのが厄介だな。言うのがこれ延命する。 OK、 これザップない。いやこれ耐えれれば、これ耐えれたらでかい。耐えれそう。 OK、 一発入る。こいつ歩くでしょ。 OKOK、 ナイスナイスナイス。いい歩き、いい歩き。でなんなら、いやこれメガナイトで踏まれるかな、まあ、踏まれたら踏まれた。 OKOKOK、 踏まれたら踏まれたの。ここを耐えます。ここを耐えなきゃ終わる。耐えろ耐えろ耐えろ。いやいいウッド。すげえ。あ待って、なんで左サイドめっちゃ入ってんだけど。左サイドめっちゃ入ってるけど、ディガーウォールブレイカーしても踏まれるだけなので、ウォールブレイカーだけで一回様子見ます。オッケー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 。コスト使わせて、これディガー飛ばして、さらにコスト使わせて、インドラというのを受けるスケで、これナイトウォールブレイカーまでやってもいい気がするんだけど、どうだろう。やっていいよなこれ、絶対絶対やっていいっす。これあので、耐えるでしょ。ワンチャン飛ばねえか。まあそんな気がしましたけど、まあ許容でね。ウッドあれば、ウッドあれば耐える。よしよしよし。相手が攻めてきたタイミングで攻めると相手も防衛がちょっとむずいはずで、ここですね。ここでゴリル、やばい飛んで、これウッドいらねえかな。やばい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 、攻めた時にいつも死にそうになる俺。ピンチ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 。いやでも攻めないと、攻めないとやっぱ負けるんだよね。攻めます。オッケーオッケー。これ踏むな踏むな、やばい踏んだ踏んだ踏んだ踏む。タイブレイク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 。うきた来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 た。17勝ってるよねこれは。うい、ナイス。いやちょっとね、もっとできますねこれは。いやーなんかむずいですね。やっぱ守りつつ相手が攻めてきた瞬間に一回攻めないといけないんですよね。攻めてきた瞬間に、あ防衛してさ攻めるぞってやっぱなってるので、防衛ユニット置いた瞬間にパパってディガーウォールブレイカー飛ばすことが、まあ、できればもっともっと、あのいつもメガナイトに踏まれてたんで、それをもうワンテンポ早いタイミングで攻めるようにできれば、相手、うわ、メガナイト残すと間に合わねえって感じで、もっとウォールブレイカー通ると思うんですよね。さあ、今回相手は、迫撃やりゴブだったかな、今。ちょっと覚えてないんですけど、迫撃っぽい感じでしたね。さあ、マスケ。これ、マスケでタゲ、じゃあ、ディガーで迫撃のタゲ取ります。オシャンにね。オシャンに行きましょう。で、これ、あ、ウッドサイチもた。まあ、ボムでね。
でさ、ナイトを連れた、これは、あ、待って、やべ、ミスト。なんで。ほい。緊急回避。いや、ウォールブレイカー優秀ですよね。こう見たら。緊急回避。さあ、今回は相手は、迫撃ですね。無課金迫撃スケバルデッキがめっちゃ流行ってますね。ここ最近。っていうところで、まあ、そのデッキだと思います。さあ。で、あれはさすがに5っていいっすね。5削りで、相手も5があったと思うんですけど、多分ありましたね。なので、まあ、低めマスクやっても5打たれるだけなので、出すときは基本的に高め、意識して出していきたいなと思います。はい。さあ、とりあえず暇なんでナイトから。で、まあ、これ、ボムで受けたかったけど、まあ、いっか。ウッドでね、共有します。スケバレのラックダメージをできるだけ入れないようにしたいですね。言っちゃうと。はい。めっちゃ攻めちゃう。めっちゃ攻める。オッケーオッケーオッケー。で、これウッド使っていいっすね。ウッド使って全部掃除できそう。オッケー？で、スケバレ？迫撃か？はい。暇ですね。暇だから高マスして、オッケー。で、この瞬間に攻めてあげて、OKOKOK。かすってるけど、まあ、かすり傷ぐらいはね。で、いいマスクですね、あれは。まあ、迫撃で耐えて、よいしょ。迫撃じゃねえな、ボムですね。ボムで一回耐えてあげて、よいしょ。これ、ボムの爆破もありますね。だから、ウッドがね、決まんねえかな、この攻めウッドっぽいウッド。一発！あー、ナイトが。で、高マスですね。一生、あ、待って、ミスった。これ、ナイトとミスったけど、それはそれでいい延命になってる。謎に。これ、ボムで全部耐えます。ふい。相手は、ディガーがないんですよね。なので、まあ、僕としては、スケバレのラックを入れたらダメなんですよ。スケバレのラックを入れないようにさえすれば相手のダメージが通んないんでね。まあそれを意識してね。さあ。これ、ディガーであの迫撃のタゲ取れそうなんですけど。オッケーオッケーオッケー。で、これ鬱陶していい気がすんな。よいしょ。さあ。ボムタワーが鉄壁と。で、オッケー、スケバレにはマスケでしょ。で、ワンチャン5来ますね。相手も削りたい時間だと思うので。オッケーオッケー。僕、ウォールブレイカーマジで通ってないですね。まあ、通ってないんですけど、通ってないんだけど、ディガーが毎回1、2発ね、稼いでるって感じですね。よいしょ。さあ、これはね、多分、ディガーにギャング来ます。これ多分めっちゃいいウッド。オッケー。ああ、短いんだ。短いんだ。全然ね、届いてない。まあまあまあ。さあ、相手も結構苦しくなってきた。俺も苦しいんですけどね。まあ、ディガーで削りつつですね、しっかり。削りをやめたらダメですね。オッケー。5ウッドで迫撃を壊していく。あ、やべ、ウッド、やべ、この、シャシャリマスケが、シャシャリマスケが良くないですね。で、オーケー、耐えて。で、これ、壊れても、一回ディガーに向きます、迫撃。なんで大丈夫だと思いつつ。で、これだけだとさすがに落とされないと思うんで、スケバレ飛んでくるかな。ウッド回して、ウッド回して、やばい、待って、もう出なきゃいけない。家を出なきゃいけない時間という、非常なね、やばい、もう一試合いけるかな、これ。ギリもう一試合行って、巻きでね、巻きできます。サンクロおります。2分で試合終わりさせます。絶対無理。絶対無理だ。やばい、間に合わないかも。さすがに。やばい。はい。ってなわけで、もう一戦ちょっとね。あ、なんでこういう時に限ってマッチングしないんだ。そういうね、ちょっと困りますね。よし。さあ。ってなわけで、いやー、マジで。4分でね。4分で終わればまだ間に合う。4分で間に合うか。え、待って、やばくね？マッチングナイス。さあ、よろしく。お願い、相手。たまたま電波で落ちててくれ。いや、それはダメだ。それは動画的にも全然意味ね。
それだけはダメだな。前半にウォールブレイカー刺しまくって相手の精神的なところをねちょっと叩きまくって、あ、一手入る。 OKOKOK。 これ多分相手も精神的にダメージ受けてるな今。多分ちょっとダメージ受けててハンター遅れてんだよな。やるぞ、マジである、マジである。相手のデッキは、あ、ロイだ、来ました。環境ロイジャーデッキですね。まあこれには勝てんのかな、勝てそう。ボムナイトマスクで一生いもろそうですね。ふーし、さあ、というわけでもうね線削りましたよ。相手としては結構苦しい、もう諦めたい部分があるんじゃないか。さあ、ボムタワー置いて、これね、ボムタワー逆サイドの一個上に置くと、あの、そう、攻め5をタワーと当たんないんですよ。これめっちゃいい情報なんですけど、まあ、そうすることによって今5相手ね打ったんですけどタワーに当たんないので、そうそうそう、でボムタワーを壊さないとロイジェは入らないんですけど、その壊すのが2、5打ってもタワーを巻き込めないっていうね、すごい嫌がらせ、いい位置ですね。結構大事ですねそれ。よいしょ。さてなわけでウォールブレーカーどんどん飛ばします。で2周目ですね。1周目ウェブには、ウッドでねこんな感じで防衛してくるので、2周目の回転早めのウォールブレーカーにはまあユニットで受けてくるので、そこをなんかねあれですよ、あれですよ、まあ、ディガーと組み合わせて攻めウッドとかもできれば結構でかいんじゃないかなと思います。これ絶対トリトン来ます。トリトン、こんにちは。さあ、ここはまあマスケとボムに5かな、まあ、そんな感じがしますね。 OKOKOK。 今攻めウッド使ったこれなので、あーでもエレキがいるか、エレキで終わりかな。いやでもハンターだったらワンチャン事故る。うー、ナイス、うえい、来た。いやでけー、ウォールブレイカー強えな、マジで。マジで強え。で、なんとなく高めマスケ。いや、高めマスケいいですね。なんかトリトン来る。トリトン来る。いや、来ないで。キャー、僕のマスケティアが。まあ、なんですけど、これちょっとうざそうじゃない？これもう一回もう一回もう一回。さすがに優秀か。で、これあれだな。高めトリトン。絶対来る。いや、来んのかい。で、これ多分あれだ。めっちゃいい。これ5ボーイだ。いや、スケウッド、スケウッドのスケを投げ張る。うわー、惜しい。惜しいですね。やばいよ。ちょっとやばいよ。ちょっとやばいんですけど、あれですね。さっきの。結局さっきのやつができれば、相手このボム突破できないんですよね。1個高めに置いて。いや、なんか釣れたー。よいしょ。釣る側じゃん、君。何釣られてんのっていう。ウッド来ないかな。ウッド、ちょっと待って。これも5でいいっすね。こんな。5打って。5削りいきます。やばい、全然3分で終わんねえ。全然3分で終わんねえ。やばいやばいやばい。やばいやばいやばい。お願い、これマジで本当にやばい。結構やばいっすね。冗談抜きで。まあまあまあ。勝てば何でもプラスみたいなとこあるっすね。勝てば全部チャラ。オッケー。ナイス。いや、いい防衛だ。いい防衛だ。これ、5だけだったら落ちないっすね。ウッド5ですね。よいしょ。終わったったー、エレン、ナイス、オッケー。ってなわけで、防衛が非常に硬いです。そしてこのね、逆サイドの1個高めボムタワー、超優秀なので、皆さんもぜひ、VS ロイジャイの時にはぜひやってみてください。ってわけで、まあ終わるんですけど、ウォールブレイカーマジで楽しいですね。しかもこのデッキ結構強いので、ぜひ皆さん、ウォールブレイカーこれね、使ってみてください。ってわけで終わります。よければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。